先輩、はい。どうすかこの拠点は。ちょっと広くなりましたね。広くなりましたね。働きすぎて。もうくたくたっすね。ね焚き火しとったところは今どうなってますか。今、こ見るも無残な姿に。おし、焚き火台作ってご飯食べましょう。もう聖地でお腹ペコペコですわ。よし。その中身何ですか。コロコロコロ。いいしだらけですね。大丈夫か。だよね。よいしょ。重たそうな音。もうももくんは力尽きたんで先輩あ、頼んますわ。そうですね。すごいわ。こんなんとかも使いながらちょっと。どう思うかな。大きい石持って上がりましょうか。いります？持って上がりますわ。お、軽々って感じですね。石が欲しかったら取ってくるんでいてください。体力が消耗してしまう。こんな感じどうです？こんなんで横にはい。置いたりして全部使いますか？いいっすよ、もういらんと思ったら。できましたね先輩。できましたね。いい感じっすよ。いいですか？はい。ちょっとゴツゴツ感出ましたね。出ましたね。マジ疲れましたわ。これ運んだんですもんね。あっぱれ。今日は何作りますか。今日はサーモンのホイル焼きだ。楽しみにしてます。散らす。こうしておしゃれなやつ入れます。おしゃれ。ブラックオリーブ、初めて買いました。これくらい。はい。うまい。こんな感じ。取れちゃう。
白ご飯。はい。おお、美味しそう。いい匂い。出来上がり。お、いいね。こっちに入れ忘れたの。あじゃ。箸が疲れる。あちゃー。味。あちゃー。こうしたら両方同じになれたな。よし。いただきます。はい。焚き火ご飯。うん。どうです？おいしい。はい。ちょっとやばい。うん。でも美味しい。柔らかめ。あ、鮭もいい感じ。初掘りにし。いただきます。うまっ。うまい。いい感じ。シェフ。シェフですね、こ美味しいっすわ、これ。れ。上品な。時間かけたからやりましたね。そうですね。大変、本当に。キャンプは。慣れていきましょう。初心者万歳。